Alrighty, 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 alrighty. Let's continue our quest. So we're doing the next side quest. Let's go. Ah, nanda, aitsu wa. Ge, me ga atte shimatta. Nanka yobarete iru. Anta, sonna tokoro de nani yatten da?実は今から急いで電車に乗って東京へ行かないといけないのですが、その服がなくて。服がない？ええ、泡だけはあるんですけどね。泡？何言ってんだ。僕今こんな感じなんです。そうか、風邪ひくんじゃねえぞ。じゃあな。ちょっと待ってください。このままじゃ僕電車にも乗れないんですよ。話せ。俺まで泡まみれになるだろうが。大体なんでそんなことになってんだよ。服はどうした？実は少し前まで僕はそこのソープランドであわあわして楽しんでいたんです。最近入ったミカちゃんって子が本当に可愛くて。それで？お楽しみの最中急に祖父から連絡が来たんです。普段電話なんてしない人だから無性に気になって出てみたら。出るのか。おばあちゃんが倒れたって。僕は大のおばあちゃん子なので取り乱してしまい、病院に駆けつけたい一心でミカちゃんや黒服の制止を振り切って泡まみれのまま飛び出しちゃったんです。でもこの格好じゃ駅に着く前に捕まってしまいます。まあそうだろうな。だからお願いです、あなたの服を貸していただけませんか？え？やだ。そうですよね。こんな泡まみれの男に服なんて貸したくないですよね。ああ、つうか、それならさっさとさっき言ったソープに戻って服を回収すりゃいいだろう。それなんですけど、プレイ中に飛び出したのが結構な問題行為だったようで、出禁になっちゃいまして。服を取りに戻ろうとしたら黒服の人に入り口で叩き出されてしまって今に至るんです。もはや状況的に進むも地獄、引くも地獄でして。服を貸していただけないならせめて私を洋服屋まで連れて行っていただけませんか？洋服屋？そうです。この泡もいつまで持つか分かりません。僕が完全に生まれたままの姿になる前に服をゲットして早く病院に行かないと。それなら俺があんたの服を買ってくるから。それで。そんな時間はありません。あなたを待っている間におばあちゃんの身に何かあったら。それに万が一サイズや趣味が合わなかったら二度手間になって余計時間がかかってしまいます。趣味を語れる立場かよ。大体そこまでの決意があるなら一人でさっさと洋服屋に行ったらいいだろう。そうしたいところなんですが、泡が落ちないようにしてると身動きが取りにくいし、何よりこの辺りは水気が多いので泡が流される危険が高いんです。水気？なるほど。水をかぶって泡が流された瞬間、きっと私は即逮捕。おばあちゃんに会うどころかシャバの空気すら吸えなくなってしまいます。今の時点で逮捕されてもおかしくはないと思うが。そこでなんとか水が私にかからないようにしつつ洋服屋まで連れて行っていただけないでしょうか。一生のお願いです。どうかどうか。仕方ねえな、連れてってやるよ。本当ですか？ありがとうございます。あんたに水がかからないように洋服屋に着けばいいんだろ。はい、よろしくお願いします。あ、僕は阿波野と申します。俺は春日だ。じゃあ捕まる前にさっさと服買いに行くか。 Alrighty, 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 let's goTake him to get some clothes. Where should I go? Or here? Uh-huh.
Where is this? Alright, I see. Let's go. Alrighty. It's some naked mission, go. Kimochi. Let's go. Oh no! Oh shit. Let's go. Hell yeah. Oh dude, no, don't go there. Watch. That was so close. Man. Oh, what the fuck? Holy shit, bro. Let's go. Alright, that's a shop. What the hell is this mission? You, glad we got you here without you hanging out. Thanks a million, Kasuga-san, be right back. Ooh. Sure, go ahead. I'm coming, Grandma. Holy shit, dude. Oh? Wait, are you really gonna let him shop like that? Oh no. This is not going to be good. Huh? Wait, please! I didn't even have some clothes! Here we go. Kasuga-san, the way it's all standing. They're gonna lock me up in this train, and just when we got to the store. Nah. Look, about my friend here. It's a long story. That's the reason this dude's naked. Is there? Yeah, his grandma just passed out. He was in the bath when he got the message and couldn't ignore it, so he ran out without thinking. His grandma passed out? Oh. Do him a favor and sell him some clothes, please. He's already made enough of a scene. I'm just trying to help this fool get to the hospital to see his grandma. Okay, I understand. In that case, right this way! Alright, whatever. Kasuga-san, I was about to get some clothes! Oh, that's good. Ooh. But now, to think about it, how'd you pay them? How'd you pay for them when you naked? They click saw me crying while I was picking out clothes and let me put out it on a tap. A tap? Clothing store? I'm proving in your tap, and with that, I'm off to see my grandma. Ooh. Get going. Go. Get away from me. Hope his grandma is okay. Alright, is that all? Go see Awano again. Are you kidding me? We have to go here back. Let's go. What happened here? Hello. Yo, Awano, janai ka? Ah, Kasuga-san. Yokatta, mata aete. Kono hito ga osewa ni natta Kasuga-san tte hito kai? Sou da yo. Kono hito ga Kasuga-san. Kasuga-san ni orei o iitakattan desu. Obaa-chan mo ichimei o toritomete, koushite buji ni taiin dekimashita. Sou ka. Yokatta na. なんでもこの子の無茶に付き合ってくれたとかすまなかったね。いや気にしないでくれ。元気に会えたならそれでよかったや。あんたみたいに粋な男もまだいるんだね。これは孫が世話になったお礼だよ。なんか悪いな。ありがたく受け取らせてもらうぜ。これからどっか行くのか？今日は復帰祝いということでおばあちゃんの好きなところに連れて行ってあげようと思いまして。おばあちゃん、これからどこ行きたい？そうだね、温泉に入ってさっぱりしたいわね。温泉か、それならあっちかな。それじゃあ春日さん、僕たちはもう行きますね。本当にありがとうございました。おう、ちゃんとばあちゃん孝行してこいよ。はい。
本当に風呂の好きな一家だな。All right, it's done. That's done. Hell yeah. Wait. Can we go straight to this? Let's just see this. Yeah, whatever. Let's go. Where is this? Oh, wait, there's something here. 29X sandwich.お、こんなところにナズナが生えてるな。ナズナ？野草だよ。おひたしにすると結構うまいんだぜ。あとカラスのエンドウやヨモギ、ドクダミソウもその辺で取れるぞ。へえ、ナンバは野草に詳しいんだな。まあな、最初はいろいろ食って死にかけたりもしたが、それは体でわかるようになって。 Let's see. This is a workshop Adachi-san was talking about. 誰もいないのか？なんか用すか？バットを直してくれるって聞いてきたんだけど、あんたここの人？はい、サワスミレス。こう見えても一応ここの工場長なんですけど。工場長？こんな若い子が？え？若い女が工場長じゃ不安すか？いや、そんなことねえけどよ。で、直してほしいっていうのはこのバットっすか？確かにかなり長期間ほったらかされてた感じがする。結構錆びてるし。まあ広いもんだからな。でも大事なバットなんだよ。ん？っていうか、もしかしてこのバットって勇者シリーズ？え？なんだそれ。製造元の倒産で一時期しか製造されなかっためちゃくちゃレアなバットっすよ。まさかお目にかかれるなんて。すごい！ぜひ私に直させてください。今回は特別無料でいいですから。え、本当か？ええ、こんなレアなものをいじれるなんて修理工妙理につきますもの。ぜひに。ありがとうよ。よっしゃ、じゃあ早速作業に入ります。よっしゃ、行くぜ。めっちゃいい感じ。よいしょ、できた。すげえ気合だな。私元ヤンなんで、何でもかんでも気合入れたがるんすよね。それより、はい、これお待たせしました。すげえ、新品みてえにピカピカになってるじゃねえか。それだけじゃないっすよ。これからなるべく傷まないように特殊なコーティングも追加したっす。以前よりも硬さも丈夫さも向上したはずっすよ。ありがたく使わせてもらうぜ。すげえ腕前なんだなあんた。ま、修理の腕は自信あるんすよね。経営の腕の方はからっきしなんだけど。そういやガランとしてるな。あんまりうまくいってねえのか？あんまりっていうか全然。今のご時世、服でも物でもちょっと壊れたら捨てて新しいものを買うのが当たり前すから、修理工なんて入らないんすよ。それにうちは前の工場長、私の父親がダメ親父で、遊んで借金作ってその返済に機材の大半を売り払っちゃったんす。だからここに残ってるのは売れ残りのボロ機材だけ。そうなると受けられる仕事も限られちゃって、どんどん受注契約もなくなっちゃって。そうなのか。でも
私はこの仕事が好きだし、ここも大好きなんすよ。この工場を始めた私のじいちゃんはすっげー腕利きの技師で、死んじゃった今でも私の憧れで目標なんす。そんなじいちゃんの思いが詰まったこの工場をなくしたくない。だから親父が放り出した後も一人でなんとか頑張ってきたんすけど、そろそろ限界かもしれないっすね。もう今の時代必要とされてないのかもしれない。修理工もこの工場も。あのよ、俺今がどういう時代なのかよく分からねえけど、こんないい腕と情熱持って頑張ったんだ。今はどん底でもきっといつかうまくいくんじゃねえかな。え？まあホームレスから抜け出したばっかりの俺が言っても説得力ねえかもしれねえけどよ。でも少なくとも俺はこれからもこの工場であんたに頼みたいと思ってるぜ。それは忘れないでくれよな。熱い人なんすね。今の時代珍しい。お客さん、名前は？春日一番だ。春日さんか。さっきの言葉が本心ならまたいつでも来てくださいよ。バットだろうがなんだろうが新品以上にしてみせます。ただ次回からは金取らせてもらいますけどね。ああ、もちろんだ。よろしく頼むぜ、スミレちゃん。So you guys can swing by when you're ready. I'll make sure you get in if you name drop me. Wakatta. Okay. So this is a workshop. So apparently we can upgrade our gears and armor, I think. Alright, let's see if we can get in here. And wow.Hell yeah. Hey, Kasuga-san, what you bringing today? Whoa. Wow, it's strong. What? Nail bot? Holy shit, 94. Yeah, let's take this first. What? Hell yeah.Oh, all right, nice. なかなかいい感じっしょ。Hell yeah. All right. So, we got a new... Wow. Nice. We should come back with more materials. Hell yeah.Do we have any more? Alright, it's here. Let's see. Ijin Street. Pam pam param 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 para. Hell yeah! That's what I'm talking about, dude. パンパラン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 。おい、it's too strong. What? Hell yeah. Let's go. Oh! What happened here? No response, huh? It's just a drunk guy.How can we go there? Maybe upstairs. Oh yeah! So we have to go to the bar. Alright, let's go. Hopefully we get the job. Ni hao, irashaimase! Ni hao,
いらっしゃいませ。ニーハオ、いらっしゃいませ。おお、こりゃなかなか。いやはや、どの女の子もかなりレベルが高いぜ。反転工事にこんな店があったとはな。なことより、テイは？どうも。はじめまして。よろしくお願いします。おお、よろしくな。ニーハオ。いや、サエコって女の紹介できたんだね。サエコ？ああ、さっき面接受けてた子ね。VIP 席から指名受けてそっちに着いたわよ。 VIP 席？ほら、奥にある部屋。あの子、中華系なんて言ってたけど本当はただの日本人なんでしょ？いや、あの子は中華系だったはずだぜ。そんな嘘、この店じゃ誰も信じないわよ。え？じゃあなんで採用されたんだ？多分、VIP ルーム係ってことで採用されたのよ。VIP ルーム係？ VIP ルームって響きはいいけど、この店のオーナーの友達とか、ヤバい関係者が遊ぶ部屋よ。嫌な客が多いから、みんなあの部屋には行きたくないのよ。例えば、リューマンの連中とか？そう、連中毎日のようにやってきては、女の子に嫌なちょっかい出して遊んでるのよ。特に、今日来てるオーナーの兄弟分とかいうハゲが、特に気持ち悪くてね。ハゲ？もしかしてそいつってスキンヘッドの大柄な男か？そうそう、絶対ヤバいやつだよあいつ。誰も女の子がつきたがらないから、退入で入ったサエコって子があてがわれたわけ。はあ、かわいそうに。じゃあサエコは今あいつと？いい加減にしてよこの変態。店長からはお前を好きにしていいって言われたんだ。さっちゃん、大丈夫か？あのハゲ、私の脇の下舐めようとすんのよ。そりゃあ変態だわ。やるならキスとかおっぱい揉むとか普通のセクハラにしろってのよ。その価値観も独特だわ。お前ら、なんでここに？なんでって？あんたに会うためだよ、テイさん。そうか、やっぱりあの時の金を奪い返しに来たんだね。ちげえよ、あんな小銭取り返すために来たんじゃねえ。ちょいと事情があって、ハンピン・リューマンの内情を教えてほしい。バカかおめえ、リューマンはその辺のチンピラとは訳が違うんだよ。内情をペラペラ喋るようなやつは誰もいねえんだ。高い忠誠心と固い結束力だろ、知ってるぜ。でも本当にそうなのか、あんたでもう一回試させてもらおうと思ってね。何？やんのか？ここで素直に教えてくれりゃやらねえよ。でも言わねえんなら話は別だ。そっか、仕方ねえ。じゃ、いっちょまたここでやるか。待て、お前の実力は分かってる。でもな、そんなことチクっちまったら最後は俺は真っ先に組織に粛清されちまうんだよ。逆だ、おめえの場合は喋らなくちゃ粛清されるぜ。は？喋んなきゃおめえがホームレスから金を巻き上げてたこと、組織の上の人間に俺がチクる。そしたらどうなるかな？てめえら、俺を脅そうってのか？脅しとは人聞きが悪いが、まあぶっちゃけ脅しだな。くそ、バカなことをしちまったもんだ。あ、
ホームレス相手にせこいしのぎこいてたこと反省してんのか。でもちょっと遅かったんじゃねえの。ちげえよ、あの時お前に情けをかけたことを悔やんでんだよ。こんなことになるなら最初に会った時に殺しておくべきだったってな。来いお前ら、こいつら俺とリューマンコケにしたんだ。生かしておくな。八つ咲きにして横浜港に捨てちまえ。ブース、邪魔すんじゃねえよ。やっちゃうよ。おっしゃ。Oh no. Oh. Nice. Scare you. Oh.Oh no. Oh shit, it's too strong. Come on. Oh. Let's take him, this guy. Hell yeah! LOL. Alright, cool. Nice. Oh no! Come on! Oh, shit!Oh! Alright, come on! Nice! またいい女になっちゃった?くたばんのはまだ早いぜ。聞きたいことがあるっつったろ。誰がてめえなんかに。じゃチクるしかねえんだけど。待て、言えば絶対にチクらねえって約束できるのか。ああ、組織の忠誠心も大事だろうけど、ちった人を信用してみろよな。おめえを信用しろって、そいつはちょっとめんどくせえやつだな。よし、じゃあチクリ開始。何？おい、店長呼んでくれ。こいつがハンピン・リューマンの名前使って弱えもんからカツアゲしてた件で話があるってな。分かった、喋る喋るってよ。お前らの聞きたいことは何だ。ソープランドの店長？なんで真渕さんがソープの店長なんて殺すんだ。あそこは清流会の島だと。何かの間違いだろう。でも今のところそう考えるのがストレートなんだ。まあ直接真渕に聞いてみなきゃわからねえけどな。マジで犯人は真渕さんなのか。私電話で聞いたのよ。手下がラオマーって呼んでいるの。確かに真渕さんは直属の部下にはそう呼ばせてるけど。え、おい、て、おめえだってラオマーって呼ぶんじゃねえのか。いや、俺は呼ばねえ。だって俺中国語は喋れねえんだ。え、あんたリューマンなんじゃねえのか。バカ、ハンピン・リューマンが結成されたのは俺らのじいさんの世代だ。確かにそいつらはみんな中国語を喋れた。だが2世3世にあたる俺ら世代は生まれも育ちも日本だ。だからその世代の中国語の能力は人それぞれ。俺が知ってる中国語なんてニーハオとシェイシェイくらいのもんだ。国籍だけの中国人ってことか。ああ、
でも国籍があればまだマシな方さ。不法滞在者の間に生まれた子供は戸籍さえなくて学校にも行けねえやつも多い。リューマンには字が読めねえやつもたくさんいるんだ。一昔前のヤクザみてえなもんか。組織はそういう人間の受け皿にもなってるわけか。それも結束力の理由の一つだな。マブチってのはどんなやつなんだ。マブチさんもこの町の貧困の家で生まれた。だがあの人は努力家でよ。死ぬほど勉強して一流の大学出て、中国語、英語、さらに韓国語まで話せる。本人が切れ者だから側近の部下も頭が切れる人間しかつけねえ。俺なんかマブチさんと口も聞いたことねえよ。じゃあマブチの居所は。知らねえよ。電話番号は。だから知らねえって。知るわけねえ。同じ組織でも俺らとは住む世界が違う人なんだ。てめえはったりかます気じゃねえだろうな。嘘じゃねえよ。本当に知らねえんで。こいつ想像以上の下っ端だったってことね。あんた綺麗な顔して口は最悪だな。確かに。わざわざこんな店に潜入までして無駄足もいいとこだったが。たく、お前も散々痛めつけといてひでえ言い訳だね。だっておめえリューマンの癖してマブチのこと何にも知らねえじゃねえかよ。しょうがねえなこりゃ。まあいい、もう行っていいぞ。お前ら。あ、なんだ。どうせいつか俺のことチクるんだろ。は？どうやらお前なんか勘違いしてんな。何を。俺らの知り合いが死んで、それにマブチってやつが絡んでると俺らは思ってる。だからマブチの情報をどうしても聞きたくてお前に手荒な真似をしちまった。でお前は被害者面してるけど、元はといやお前がやった悪さが原因だろ。まあでもな、俺らはお前を殺す気もねえし、ついでにお前が組織に粛清されて死体になるのも見たくねえんだわ。信用しろってさ。チクらねえって嘘じゃねえ。これ以上何も知らねえようだし、もう用はねえからとっとと家にでも帰って。何も知らねえってことはねえ。え？他になんか知ってんのか。俺の知ってることといえば、そうだな、マブシさんはやり手でいくつもビジネスを抱えてる。その中でも一番太いしのぎがハンピン貿易公使だ。ハンピン貿易公使。まあいわゆる貿易会社だな。中国から食材や調理器具を輸入して日本の中華料理店に卸してるんだ。中華街の高級レストランだってマブシさんの会社から仕入れてる店がある。マブチは中華街が嫌いなんじゃねえのか。そりゃマブチさんなりの復讐なのさ。会社設立の頃は中華街の奴らは誰もマブチさんの会社を相手にしなかった。だけどハンピン貿易公使の輸入する品物はどれも一流品、しかも卸値が破格に安い。世の中ずっと不景気だ。となると中華街の連中も安くていい商品は無視できなくなる。ついにはマブチさんに頭を下げて取引させてくださいってな状態よ。今やマブチさんが輸入した食材がなけりゃ営業が成り立たねえ店もあるほどだ。なるほど、それがマブチの一番太いしのぎか。ってことはそのハンピン貿易公使にマブチは顔出してるってことだよな。そりゃどうかな。昔俺がバイトしてた時は一度も見かけなかったが。バイト？浜北公園の奥にハンピン貿易公使の倉庫兼事務所があんだよ。そこで中国から船で運ばれてきた商品を倉庫に入れる荷卸しのバイトをしてたんだ。1ヶ月くらいやってたが、まぶしさんは一度も見たことねえよ。1ヶ月って短っ。こいつ根性なさそうだもんな。バーカ、荷卸しはとんでもなくしんどい仕事なんだぞ。
よし、俺たちもやってみねえか、ハンピン貿易講師のバイト。いやでも、やったところでよ、マブチに会えるかは分からねえんだぞ。とはいえ、今つながる線はそれしかねえ。そうさ、直接会えなくったってマブチにつながる何かが見つかるかもしれねえだろう。それに乙姫ランドが潰れてみんな無収入なんだし。待てよ、倉庫のバイトの多くがリューマンの若い奴らだ。お前らみたいな日本人が行ったところで怪しまれるだけだ。宿っちゃくれねえぞ。なるほど、じゃあまたあの人に頼むしかねえな。だな、春和の神戸さんに相談するか。あの人ならうまいこと倉庫作業ぐらい斡旋してくれるかもしれん。ちょっとは給料も手に入るだろうし。お給料もらいながら情報も手に入る、悪くないわね。荷下ろしは女には絶対に無理だ。そんな甘い仕事じゃねえ。バカにしないでよ、キャバ嬢は重労働なんだから。じゃあ決まりだな、明日の朝一にハロワに行って都合してもらおう。よし、そんじゃ今日のとこは引き上げるか。あのよ。うん。俺がホームレスから金を取り上げてたこと、本当にマブシさんに言わねえでいてくれんのか。マジで怖えんだよ、マブシさんは。何度も言わせんなよ、大丈夫だ。でもあんたもなんで急にハンピン貿易講師の話をしてくれたんだ。本当に内緒にしてくれんなら仮になっちまうからな。だからよ、仮だなんてよ、やめてくれよ。信用してくれたんだね、ありがとうよ。あ、それとよ、今度から女の子の嫌がることはすんじゃねえぞ。ああ、今度からはキスとかお触りだけにしとく。それならいいんだろ。一番、やっぱここでやっちまおうよ。いや、飲むだけにします。おとなしく飲むだけに。All right, let's get home. No, doesn't look like they're going to let us do that. Guess we stood out too much. Oh no. Boo. We've got to sleep through somehow. If we make it to this Roman street, they'll have to be more careful about starting trouble. Got it. Let's go. Hell yeah.Oh no. Go. Oh shit. Alright, here. So where are we going now? Aha, I see. We're going here. Holy shit, they are everywhere. Guess we have to go around. Whatever.Param. All right. Let's see here. Let's go here. それでは出発いたします。Yeah. It's all about the climb. What is that? Oh! How can we get up there? Holy crap! Holy shit! How can we get up there? It's all about the climb.There's something here. Yatta ze! Nice. Alright, it's here. Nice. Alright. Cool. I gotta be strong. Just keep pushing on.
ナイス。Fortune Finder。Hell yeah。10,000 over 10,000。What the hell is that supposed to mean? I don't know. Let's see over here. Alright.じゃあ、俺らは自分の部屋に帰るからよ。明日の朝、ハローワークの前で待ち合わせしよう。おい、部屋に戻ったら3人で一杯やろうぜ。足立さん、すっかり自分の部屋みてえだな。なんかいいわね。え？何が？あんたたち3人を見てると仲間って感じ。そうか。実は3人ともそんなに古い仲じゃねえんだけどな。まあ男ってこういうもんよ。よし帰ろうぜ。サイコも夜道は気をつけてな。大丈夫だよ。あいつなら襲われても追い返すぜきっと。まあね、襲ってくるやつがかわいそうって話。間違いねえ。じゃあな。あのよ。あれ？忘れ物？なんか私預かったっけ？そうじゃなくて、あの、うちはすげえ狭いし汚いんだけどさ。え？そんな部屋でもよけりゃ来ねえか？いいの？おお、その代わり後からやっぱ汚いから嫌だとか言うなよ。あんた優しいんだね。ん？なんでもない、ありがとう。ここってまあそういう場所ってことだ。文句言うなよ。俺たちはブリーチジャパンからここを守るために2階を間借りしてんだ。知らなかった、偉人町にこんな場所があるなんて。おお、ついに女を連れ込むようになったか。誰の女だい？ちげえよ、そんなんじゃねえ。そうよ、違うよ、おばちゃん。おや、そうかい。ん？私はね、こいつらにかけたので、私も命を預けようって決めたの。そういう関係なんだよね。さっちゃん。大丈夫か、そんなこと言って。いい女に言わせたんだから、あんたたち後悔させないでよね。もちろん全力で頑張らせてもらうぜ。Shame. Alright. ちょっと。What's wrong? Guys, proof to hell works, so look alive. Damn, Sachan, you feel totally fine after drinking all that. Really? That was practically a nightcap. Magica. Seriously? Wow, you guys are pathetic. Who was the one saying he'd give you this best shot? Nah. So he didn't care. We're heading to hell works.Sure. Whatever. I've never met a woman who hold her liquor like she can. Quite a compliment from you. Oh, he's jealous. Nanbai's jealous. Alright. So, where's that? Here. So, I think that's it for now. I'll see you guys on the next part. Goodbye, guys. Take care.